高度991発生、旅団規模ベータ軍の進行を確認。データ先遣軍第一形態ラインに進入。各戦術機中隊は出撃態勢を取れ。マブラブオルタネイティブにおいて、日本帝国近衛軍が保有する第三世代戦術機竹三日土タイプ 00R、 今宵はこのプラモをレッツクラフティング。どうもこんにちは、クラフタです。今回ご紹介するキットはこちら、ことぶき屋さんから発売された竹三日土タイプ 00R バージョン 1.5 です。このプラモはマブラブシリーズに登場する戦術機の一つです。じゃあマブラブシリーズとは何ぞやって方もいらっしゃると思いますんで、簡単に説明しますと、マブラブはゲームブランドアージュさんが企画制作した2003年発売のアドベンチャーゲームです。その後2006年に発売されたマブラブオルタネイティブと合わせて一つの壮大なストーリーをなし、多くのシェアードワールドタイトルやメディアミックスを展開しているプロジェクト。しかもなんとこのマブラブオルタネイティブ、この10月から深夜アニメで放送されてるんですね。詳しい放送時間なんかは概要欄に公式サイトのリンクを貼っておきますんで、そちらでご確認ください。劇中では意思の疎通ができない地球外起源生命体、通称ベータと人類の絶望的な戦いが繰り広げられています。そして最前線でベータと戦闘を行うのがこの戦術機ってわけですね。竹三日土はその中でも第三世代戦術機、まあ最新鋭でめっちゃ強いってことです。では早速箱を開けて人類を救いに行きましょう。箱をオープン。中身はこんな感じでございます。なかなかのボリュームですね。袋の数は1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15。そして説明書、袋を開けていきましょう。バリッと破れるタイプの袋じゃないんでね、ハサミで切ります。チョキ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 。そしてランナーを机の上に並べていきましょう。思ったよりもランナーいっぱいあるな。逆に言えば作りがいがあって楽しめる。ほとんどのパーツが PS 樹脂製なんで、落下塗料での割れとかはあんまり気にしないでいいかと思います。シャキーン登場。アルティメットニッパーのケースに入れられた先細薄刃ニッパー。じゃあこれでパーツを切り出していきましょう。お次はこちら、アルティメットニッパーでゲートを二度切り。やべ、ちょっと錆びてきたな。このキット曲線が多いからでしょうか、斜めの角度でゲートがついていることが多いので、この辺は注意しながらカットしていきましょう。はい、全てのパーツを切り出しました。そしてランナーくずがこのようになってます。はい、マブラブ、しかも新ロゴの方、これを描くのに30分ぐらいかかりましたからね。全く何をやってるんだと。めっちゃ頑張って作ったロゴがハンディクリーナーによって、仮組みしていきます。こちらは足関節なんですけど、こんな感じでちょっと変わった構造してるんですよね。このカバーも稼働するし、膝の部分もスライドして動くようになってます。で、各所にふんだんにクリアパーツが使われてるんですよね。こちらは足先のパーツですね。指が4本というか X 状の形をしています。このおかげで非常に接地性がいいんですよね。立たせやすいというか。はい、そしてこちらが肩と腕のパーツです。まあ、お気づきの方もいらっしゃるかと思いますが、合わせ目は多めですね。そして肩のアーマー、これ特徴的なんですよね。こんな感じでサブアームによって支えられているという設定になっています。これによって戦闘時に肩がカウンターウェイトの代わりになると。合わせ目が多いんですけど、その代わりパーティングラインが全然ないんですよね。どちらかといえばパーティングライン消しの方が苦手なんで、こっちの方がいいかも。はい、サクッと仮組み完成しました。見てください、この独特なフォルム、少し有機的な感じもしますね。下半身は細め、上に行くに従ってボリュームが増してますが、これは重心を高めに設定することによって不安定感を増し、不安定イコール敏捷性が上がるという設計層に基づいたフォルムなんですね。兵器一つ一つもこういった細かいバックグラウンドが設定されてるんですね。背面には大型のジャンプユニットが2機装備されてます。
このキットはオプションパーツも豊富です。武装がたくさんありますよね。これでポージングやブンドドなんかもはかどりますよね。では工作に入っていきましょう。今回は改造などは施さずに普通に合わせ目をしっかりと消しながら全塗装していく、そんな感じになります。まずはバラバラに分解して、こちらミスターセメントスーパーパワー、これを使って合わせ目を消していきます。紙1枚分ぐらいの隙間を作って、そこに接着剤をつついっと流し込んでいきます。そしてむぎゅっと押さえる。この時の気分はビスケットオリバーみたいな感じです。こんな感じでむにゅっと接着剤がはみ出れば OK。 こちら肩のパーツですが、挟み込むパーツが1つ、そして合わせ目を消した後さらに上からかぶせて合わせ目を消すパーツが1つと、なかなかテクニカル。中に挟み込む黒いパーツはそのままで接着しましょう。ピンをカットしてこんな感じで挟み込みます。で、後でマスキングして塗り分けしましょう。このジャンプユニットも黒いパーツを挟み込むんですけれども、こんな感じでもうこれは内側の黒いパーツのこの突起部分をバッサリとカットします。んでもって後からこんな感じではめると、いい感じにこれはまるんですよね。はい、できた。さっきの肩のパーツですが、こちら黒いパーツ、この内側のピンを全部カットします。するとあら不思議、上からカパッとかぶせられます。まあ別に不思議じゃないか。というわけで表面処理完了。そしてこの宝の山を洗浄していきます。はい、ザラー。パーツ思ったより少なかったですね。1回で全部入りました。はい、では水を注いで食器用洗剤を投入、電源ポチ、超音波洗浄機スターティング。では塗装していきましょう。ビコーン。まずはウェポン類、こちらサーフェイサーエボガンメタを使用します。87式突撃エアブラシに塗料を流し込んでいきます。うてー、まあ色塗ってるだけなんですけどね。続いてサーフェイサーエボブラック、こちらで下地を塗ります。そうして出来上がったこちらの関節部分、これを前腕部と上腕部のパーツで挟み込みます。そして接着して合わせ目を消します。こんな感じですね。まあ下地は1回全部黒を塗ります。今回グラデーション塗装をしようと思うんですが、その前にクリアコートを吹きかけます。まあクリアコートでツルツルにすることでグラデーション塗装した時のザラザラ感をできるだけ減らしたい、そういった思惑です。次にパープルでグラデーション塗装をしていきます。まずは広い面の中心から外側に向かってグラデーションしていきます。一旦こんな感じで中心部分をメインに塗装して、そして再度全体を薄く塗装していきます。これでエッジをぼかしていきます。仕上がりはこんな感じですね。解説し忘れてましたけど、マスキングが必要な部分にはマスキングを施してから塗装しました。この部分のマスキングは少し大変でしたね。クリアパーツの周りに黒い縁取りをマスキングしてます。こんな感じ、ちょっと分かりにくいか。白い紙を挟むとこう。筆塗りもしていきますよ。エナメル塗料ブラック、そして紙筆。マスキングが困難な場所はこんな感じで筆塗りすると楽ですよね。ワンポイントでシルバーも入れてみました。円形マスキングって本当に便利ですよね。ボルトやピンのところにシルバーを入れるとメカ感が増すのでおすすめ。ハンドパーツ、こちらも塗り分け。クリアパーツも筆塗りで塗り分けしていきます。クリアパーツはすべて今回は蛍光塗料を吹いてますんで UV ライトでビカッと光ります。肘のアーマー部分、こちらは後はめ加工します。といってもピンをただぶった切るだけなんですけどね。いい感じにバチンと切って軸を切り飛ばします。あとはカチャッとはめるだけなんですが、はめるところがフレームアウトしとるやないかい。まあこんな感じで取り付けます。簡単です。こちら目のパーツですが、蛍光塗料を拭いた後エナメルブラックを拭いています。で、このブツブツがいっぱいあるんですけど、この前から3番目のところ、ここが目の部分になるんですね。これだけエナメルブラックを溶剤で落とします。すごく小さくて直径が 0.4 ミリぐらいしかないんで、他のところを落とさないように注意。合わせ目を消してこの上からパカッとはめるパーツ、こちらはエポキシ接着剤を使います。 A 剤を投入して B 剤も投入、混ぜます。透明なんで混ざってるかどうか全然わからん。
これを当てはめするパーツに塗りつけてはめます。ここにも塗りつけてはめます。完璧。墨入れしていきましょう。墨入れ塗料ブラック、こぼさないように慎重に。だいたいこれ誰しもこぼしますからね。こぼさずに使い切ることができたらそれは神の御業と言えるでしょう。まあ、何ら変哲のないこの墨を流し込むだけの動画というね、こぼさんの回。そしてワンポイントでメタルパーツも使います。接着剤を塗ってメタルパーツをオン。ワンポイントでやるのがいいですよね。やりすぎるとくどくなる。はい、こんな感じ。じゃあ最後にデカールを貼っていきましょう。いろいろ使います。その前に下準備。まずはコップを用意して水を注いでいきます。使用するデカールを切り取って水にしゃぶしゃぶ。貼るシーンはいつもと同じなんで割愛しましょう。ハンドパーツですが爪の先が赤いのでラッカー塗料で筆塗りします。そのままだとすぐ固まっちゃうんでこちらのリターダーを使います。まずはラッカー塗料を入れてリターダーを 10% ぐらい混ぜます。てか塗料皿が汚ねえ。マジマジ。爪の部分を赤に塗っていきます。そして最後に半光沢のトップコート、ホコリを払ってトップコートを吹きかけてフィニッシュ。はい、というわけで完成しました。出来上がったパーツの皆さんがこちら。ジャンプユニット、実際の戦闘機みたいな形してますよね。接地性がめちゃくちゃいい足の部分、膝関節は前述した通りこのように複雑に動きます。正直このギミックはかなりかっこいい。ちなみにクリアパーツは全部光ります。ビコーン、 UV ライト当てて光らせるとかっこいいですね。こちら87式突撃砲、ここをこうジョイントさせることで87式支援突撃砲になります。背部並走担架も付属、背中にマウントした状態から直接ぶっ放すことができるんですね。リアスカート部分、特徴的なフォルムです。そしてこちら上半身、この上半身の形状非常に好きですね。前から見ても横から見ても後ろから見てもかっこいい。ちなみにここも UV ライトで光ります。近接戦闘用の武器もこのように背部並走担架でマウントさせることが可能。可動ギミックもありますよ。そしてこちらが頭部、非常にいかつい。そして目も光ります。後頭部も光ってるというね。じゃあ組み立てていきましょう。足先を取り付けて、これ足一本で立つんですよね。すごいでしょ。リアスカートに取り付けて下半身の完成。おお、これは独特な形状ですけどかなりかっこいいんじゃないでしょうか。続いては上半身に腕を取り付け、ボールジョイントですね。両腕装着、上半身と下半身をドッキング。わお、ワンダフォー。リアに大型のジャンプユニットを取り付けて、背中にブレードマウントを取り付け、最後に頭部を取り付ければ戦術機竹三日槌の完成です。クラフタチャンネル、コード991発生、旅団規模ベータ軍の進行を確認。ベータ先遣軍第一形態ラインに侵入。各戦術機中隊は出撃態勢を取れ。それではご覧いただこう。これが日本帝国近衛軍戦術機竹三日槌だ。日本帝国近衛軍00式戦術歩行戦闘機竹三日槌タイプ 00R、 将軍専用機としてカスタマイズが施された最高クラスの戦術機。両腕前腕部に装備されたナイフシースを展開。6号式近接戦闘担当、担当による超近接戦闘。日本帝国の戦術機は格闘戦を得意とする。87式支援突撃砲、両手に持たせてポージング。これ多分片手で持つもんじゃないと思うんですけどかっこいいんで両手に持たせてみました。背面のガンマウントを展開、驚異の4丁持ち。俺たちの星から出ていけという声が聞こえてきそう。74式近接戦闘長刀、ブレードマウント展開、抜刀。いや、竹三日槌には刀がよく似合う。長刀両手持ちでポージング。
いや、かっこいいわ。個人的にはこの武器が一番好きだな。はい、というわけで今回はことぶき屋さんから発売された滝三日槌タイプ 00R バージョン 1.5 を全塗装して作ってみました。ここでちょっとお知らせ。なんとアニメマブラブオルタネイティブのブルーレイが発売決定しました。第2巻数量限定生産版にはノンスケール滝三日槌タイプ 00R バージョン 1.5 のクリアバージョンプラモデルが付属してるんですね。この写真のキットがそれですね。これはちょっとコレクターズアイテムじゃないでしょうか。そしてアニメだけではありません。ゲームでは戦術機バトルアクションゲームプロジェクトミハイル、こちらが2021年10月から Steam で早期アクセス開始予定となってます。ベータの連中をバッタバッタと切り倒していけるわけですね。これちょっとクラフトもやってみましょう。最後にことぶき屋さんより144分の1スケールの竹三日槌タイプ 00A が2022年の2月に再生産が決定ということです。キットの背面には桜花作戦で使用されたドロップタンクを積んでますね。この白い竹三日槌ってのもいいな。というわけでマブラブオルタネイティブ、アニメ、ゲーム、そしてプラモとメディアミックスがすごいですよね。そしてメカ好きや兵器好きにはたまらないこの戦術機のかっこよさ、これもなかなか入手しづらいとは思うんですけども、見つけた際はぜひ購入してみてはいかがでしょう。今回のキット、そしてアニメなどの情報に関しては動画の概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらからご確認ください。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。